皆さんこんにちは、ラケットハウスキングの桑田さんです。今日はね、公式マットの選び方っていうのをねご紹介していきたいなと思います。で、ラケットハウスキングなんですけども、ソフトテニスの動画ばっかり上げてるんで、ソフトテニスの専門のお店かって思われてる方も多いかなと思うんですが、うちのお店は公式テニス、バドミントン、ソフトテニスっていうのを3本柱でやっております。で、もちろん公式テニスの方もね、プロフェッショナルにアドバイスをさせていただいております。桑田さんがでも12年前ぐらいですかね、杉田祐一選手とか、伊藤達磨選手とか、プロ転向初年度ぐらいとかはね、よく彼らの画像なんかも貼ったりはしてたんですけれども、大会ですね、プロの大会なんかも行ってましたので、そういった実績とかはあるので、ご信頼いただければなと思います。そしてですね、まず公式のね、ガットの選び方なんですけれども、非常にこうガットが多いですね。ガットの種類、公式だけでも相当数あるんですけれども、まずベーシックなものから紹介していきたいなと思います。まずね、もう何貼ったらいいか分かんないと。とりあえず何かガット貼りたいよっていう方は、こちらですね、もうド定番ですね。ゴーセンさんのこのミクロスーパーというストリングです。こちらがですね、いわゆるこう、モノフィラメントと言われるタイプのナイロンタイプですね。ですので、癖がなくて、そこそこボールも飛びがあって、かといって硬すぎない。迷ったら、これにしてくださいよ。売り文句で書いてるんですけどね。迷ったらこれというぐらい、バランスの取れたものですね。最初の一本は、これ貼ってみるといいかなと思います。で、これを貼っていただいた上で、例えばよく切れちゃうよとか、逆に飛ばないよっていうことによって、ガッとね、次のステップがあるんですけれども、例えばミクロスーパーを貼ってみたんだけど、なんかボールが飛ばないなって思われる方がいらっしゃいましたら、こちらですね、マボラーの方から出ておりますエクセルですね、こちらはですね、マルチフィラメントタイプで非常に柔らかいタイプです。で、マルチタイプのガットの中でもかなり柔らかい部類に入るので、ミクロスーパーを貼ってみてちょっと飛ばない硬いと思われた方はこのエクセルなんか非常におすすめです。特に女性ですね、最近女性でもね、後で話すんですが、ポリエステルってポリですね、硬いガットを貼られる方多いんですけども、どうしてもこう手首とか肘とかにね、非常に負担がかかりやすくなります。ですので、女性の方なんかには特にこのマルチフィラメントタイプのエクセルがおすすめになっております。でですね、例えばミクロスーパー貼られて今度はガットがよく切れちゃうよっていう方はポリですね、こちらのポリエステルストリング、例えばこのプロハリケーンツアーとか、あとは錦織選手なんかがね使われてるルキシロンの 4G っていうストリングがあるんですけども、そのあたりが扱いやすいポリエステルのストリングになっております。特徴としてはですね、ナイロン素材よりも非常に硬いので、とにかく耐久性がいいと、切れにくい、なおかつね、ボールとラケットしっかりつないでくれる、伸びがね少ない素材になりますので、伸びが少ないおかげで速いボールが返球できるというところですね。デメリットで言えば、やっぱ手首とか肘に負担がかかるので、非力な方とか、ちょっとね、ご年配の方とかレディースの方にはお勧めしにくいんですが、現役でガンガンね、ボールを叩いてくるプレイヤーの方にはこのポリエステルタイプのストリングおすすめになっております。はい、皆さんいかがだったでしょうか。公式テニスのガットも非常に種類が多くて、今紹介した以外にも同じような作り方、同じような製法のガットもいろいろあります。で、またラケットと、ガットのテンション、こちらを組み合わせることによって、いろんなプレイヤーの方にね扱いやすいラケットに仕上げることができます。もしね、何かわからないことがありましたら、お気軽にコメント欄、もしくは店頭にお問い合わせいただければなと思います。それではこの動画を見て面白いと思われた方は、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。